ルフィが去ったコロシアムではなおも戦いが続いていた。レベッカとキャベンディッシュが出場した D ブロックは予想外の展開となる。キャベンディッシュの内に眠る殺人鬼の別人格白馬が突如覚醒し、レベッカ以外の出場者を一掃。その後キャベンディッシュ自身は眠りに落ちたため失格。ただ一人立ち上がったレベッカが決勝進出するという大番狂わせが起きた。決勝に勝ち進んだのはサボ扮するルーシー、レベッカ、バルトロメオ、バージェス、そしてドン・キホーテファミリーからディアマンテの5名。アリーナに決勝戦開始のゴングが鳴り響く。一方予選で敗退した選手たちは揃って行方をくらましていた。彼らは皆ドン・キホーテファミリー幹部の能力者によりおもちゃに変えられ、ファミリーのために働かされていたのだ。おもちゃにされた人間は他人の記憶から消えてしまうため、その事実に気づく者はいない。打倒ドフラミンゴを誓うおもちゃの兵隊はこのおもちゃ化を解除することが勝利の鍵だと考え、ウソップ、ロビン、フランキーに協力を要請。作戦は見事成功し、おもちゃの兵隊自身も人間の姿に戻る。彼の正体は元ドレスローザ軍隊長キュロス、レベッカの実の父親であった。ウソップたちから連絡を受けたルフィはこの国で起きていた悲劇の全容、そしておもちゃの兵隊の正体を知る。その頃決勝戦が行われているコロシアムはおもちゃが突如人間に戻ったために大混乱に陥っていた。まずい状況だ。おもちゃ化が解除されたってのか。こりゃたまげた。思い出した。うん、私にはお父様がいたの。何言ってんだおめえ。それがどうやらこの国のからくりだったようだな、レベッカ。ひとまず試合にケリをつけよう。物には必ず核がある。竜双剣、竜の息吹。貴様何を。メラメラの実もらっていいよな。お、メラメラを食いやがって。エース、もらうぞお前の技。引ける。どうにか出られたが街は大混乱だ。あれはコロシアムから海賊が出てきたぞ。逃すな。おい、マッスルメロン、あいつらを片付けるぞ。バルトロメオスケだ。久しぶりね、サボ。いろいろ話したい。今、無理そうだ。今、カボトの顔でもう伝わるな。戦力としては数える。見せてやる、あの人の花。地方の塔の旗を打ち抜いたでおなじみの狙撃級の世界にそっくりだども。本人ね、ウソップと言うの。地味に心を打ち抜かれたロビン先輩とで、エニエス・ロビン打ち抜きコンボだべ。お前何に興奮してんの、マニア野郎。ウ
ルフィ王宮にいるそう。急いで合流しましょう。海賊たちが暴れ始めた。このままじゃ町の人たちが危険ね。これは革命軍だ。そうか、あいつがメラメラの身を食いやがったのか。じゃねえ。クのメラメラの身を、あの男は王宮に行く前にあいつらを倒しとくか。俺たちの邪魔するんじゃねえぜ。お前を倒す。引け！
ドフラミンゴを倒して人気を得る気だろう。手掛けは許さないぞ。たちも王宮へ行くのか。ここは手を組んだ方が良さそうだな。蹴りをつけよう。お前の兄弟海軍に引き渡される前に言ったセリフを聞きてえか。黙ってろ。お前がエースを語るな。やっと力を奪ってやりたかったが、王宮でルフィたちと合流する。急ぐぞ。捕らえさせていただき、蹴りをつけよう。下手な鉄砲を数打っても当たれやしやせ、わし一人でお相手しやす。ここは俺一人に任せてくれ。みんなは先を急げ。麦わらの一味およびそれを手助けする戦士たち、それらに危害は加えさせない。お前を倒す。使わせていただきやすよ。いまいましき海賊たちの起こした戦いの残骸。こりゃまずい。なんとかしやせると。引きつけられるぞ。に逃れればしのげるか。海賊の援護は革命軍の仕事ですかい。そうだとも。革命軍として彼らを守る。いや、間違えた。兄としてだ。蹴りをつけよう。見せてやる。ルフィが助けを求めたら必ず駆けつける。もう二度とあんな思いは。これ以上の質問はやぼなようだが。いかん。ほら、ガムトロ。海軍はこの国じゃヒーローになれねえんですよ。
あっしはあんたに阻まれただけだ。まるで博打だな。真のドレスローザを取り戻しに来た。ドラー麦わらや。石のやつ。ピーカ。想像以上にしてやられたな。ミンゴが生きてる。俺はまずい事態だ。鳥かごを使わざるを得ない。鳥かごだ。この国の真実が漏れる前に、今この島にいる奴らを皆殺しにするつもりだ。王宮だけどっかに行くぞ。ピー、石なら地形でさえ変えられる。王宮、待て。